こんにちは、台湾観光親善大使目指すマンです。昨日も来ましたが、今日も淡水に来ております。今日も淡水を満喫するんですか？今日は少し遠くに行きます。ここからバスに乗りまして、北の方にありますシーメンドンに行きます。シーメンドンには862番か863番か865番のバスで行けます。では行きましょう。到着しました。バス停の目の前にシーメンドンがあります。シーメンドンは上に登れるみたいですが、後で登ることにして、先にこの辺り一帯を見て回ります。海が綺麗ですね。ですね。小さい橋があります。渡っても特に何もないのですが、とりあえず渡っておきます。一通り見たので、シーメンドンに登ってみます。結構高くていい眺めですね。そうですね。あと、心地よい風が吹き抜けて気持ちがいいです。最後に近くにあるお宮を見ていきます。
し終えました。これから次の目的地に移動しようと思っておりますが、お昼の時間なので昼食をどこかでいただきます。近くにあった食堂に入りました。昨日も同じようなものを食べてませんでしたか？おっしゃる通りです。暑いとこういうものを選びがちになってしまうのかもしれません。ごちそうさまでした。食堂から少し移動しまして、シーメンドンのバス停の隣のバス停に来ました。ここから次の目的地に向かいますが、続きは次回。ご視聴ありがとうございました。